血液循環療法とはどういう治療法かといいますと、手で血液の循環を良くする。指圧と違うところは、指圧はツボを応圧しますが、循環療法は悪いところを直接応圧をするというやり方をやります。血液循環療法は動脈系に沿って、心臓から、真正に向かって、行うというやり方に特徴があります。そして、やり方が非常にソフトで、その場で、痛みや症状は良くなるという即効性があるのも特徴の一つです。そしてまた、お腹の治療をやりますから、がんとか心臓病とか内臓の疾患に対しても効果があると、そういった特徴があります。悪いところ、すなわち患部は多くの場合組織が硬くなっています。これを私はしこりと言っております。例えば肩こりなんかは肩の筋肉が凝っているので肩こりと言ってますが、そのこりはですね、実は肩こりだけではなくて腰痛とか座骨神経痛とか、あるいは肋間神経痛とか、そういった悪いところは組織が硬くなっておりまして、これをしこりと言っています。そのしこりはですね、こういった運動器系疾患だけではなくて、実はお腹の内臓にもできるんですね。例えば胃が悪い時に胃を触ってみますと胃が硬くなっています。動脈硬化をするとお腹の大動脈が硬くなっております。心臓が悪い時は溝落ちが硬くなっております。これもすべてひっくるめて私はしこりと言っております。このしこりの部分の血液の循環を手で良くしてあげると、即ですね、流れが良くなって酸素が供給されて代謝が促進して疲労物質が分解をされて自然に根本的に良くなってくるということなんですね。ソフトにですね、できるだけ刺激を与えないように血液の循環を良くしてやるというのが血液循環療法のやり方です。